お腹を引っ込めたい人は必ずやってください。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、お腹を引っ込めたい人は必ず身につけてほしいドローインのレベル4になります。今回ですね、デッドバグプラスドローインといった感じになります。まずドローインをね、レベル1とか2をやってない方はまずそっちの方からね、まずやってみてください。このレベル4かなり難しくなりますので、お腹と腰をしっかり意識してできるようになればですね、お腹をしっかり引っ込めることができますので、ぜひ見ながら行ってください。では行きます。はい、まず今回はですね、ドローインをしながら手は万歳、足は上げる、このデッドバグに加えてですね、こういう感じで曲げた足の方の手は万歳、伸ばしてる方の足と手は下ろします。これでゆっくりと手足を入れ替えていきます。この時に腰をしっかりつけること、そしてお腹をしっかりへこますことです。お腹の力が入っていてはですね、お腹を引っ込めるための腹横筋が使われていませんから、腹直筋を使ってしまいます。なのでお腹が硬くならないようにたまに触ってください。で、腰をしっかり手が入らないように隙間を埋めてください。これをゆっくりですね、息を吐きながら手を入れ替えていきます。やってみます。といった感じです。お腹が硬くならないように、そして頭を起こしときますから、首の力が弱い方はね、まずこれができませんので、首が痛いよって方はまずね、手を添えずに、手は腕でバツをして、こういった感じでシットアップをねやってください。そうすると首の力が身につきますんで、そうなってくるとこのね、デッドバグプラスドローインのレベル4ができるようになります。これをですね、今から10回ほど一緒にやっていきましょう。ではいきます。お疲れ様でした。結構難しいですよね。手足を伸ばしたり動かしたりしますから、腹直筋に意識がね行きやすいです。ですが、お腹を引っ込めるために腹横筋に意識を持っていかなくてはいけません。なんでこのね、しっかりね腹横筋を使う意識ができてくると、どのエクササイズをしてもですね、お腹を引っ込めることができますし、日常生活もですね、腹横筋が身につくとですね、お腹をしっかりね締めとく、コルセットのようなね役割を腹横筋はしますから、食べた時、飲んだ時、そういった場合にねお腹が出なくなります。なんでしっかりねこのドローインを習得してもらえたらと思います。今回はデッドバグプラスドローインでした。できた方、できなかった方、よかったらコメントお待ちしております。皆さん、今日もご視聴ありがとうございました。